まっチャンネル。
が手が挟んだ。あ、何ですかこれは。なんかね、ここについてたからポイって。ピザをしたい。これ取っててんじゃん。はい、ここね。もうちょっと、もうちょっとこう。ママ、かんちゃんが。一緒にやろう。もうちょっと離した方がいいかも。二人でやりな。はい、ここいいですよ。シュー。ここ近く。よく見えるか。いいですかね。じゃあちょっとよけます。いいや。じゃあ次これいきますね。あんまりゴミはないけど。あ、かんちゃん映ってるよ。ピースしてピース。あ、かわいいよ。あ、じゃあハート。かわいいよ。オッケーです。じゃあかんちゃんもう一回。いくよ。はい、ここ映していくよ。はい、いいですよ。アップでね。はいよ。アップでね、ひーちゃん。アップ。ゴミ映るように。ゴミ。かなじゃあ一緒に。こう。ゴミ映るように、はい。ねえ、かな。近くにして。近く。かな、一緒に近くで。はい、近くにしてね。で。トイレ行きたい。トイレ。トイレ。わお。あ、ごめん。ちょっと一回。ちょっとかな。撮影終了。撮影終了。いい、止めて。これ、お片付けしよう。あ、ひーちゃん片付けしたい。はい。すごいの。あ、わかりました。じゃあいいね。すぐお片付け。どっちよ。これ邪魔。これ邪魔。汚いかな。はあ。終わった？ 1 時間だけだからね、やってたのが。すぐだよね。